蒸気機関車ね。これも結構昔走るんだけど、結構なんかあれですね、あの鳥のマーク。なんかね、お召し列車みたいな。なんかね、あともう一つ思うことが僕あるんですけど、自分の声がやっぱどうしても聞き方悪いね。そうですか。なんかね、ちょっとしたらね、もうちょっとなんか爽やかにスッと出る声に変えたい。じゃあどうするんですか。どうすりゃいいんですかね。なんか YouTube で自分の声聞いてむちゃくちゃ恥ずかしいよ。どう思いますか。いや別にいいと思いますよ。でもそんなことはないわな。トノなんですよ。あれはトノだけど、ね、そうですね。川を利用する方は危ないですよと。なんかいくら堂って海みたいなとこなかったですか。こう海岸があって歩いて、あ、ですよね、下降りてますよね、ああそうですね、うわ今日滝すごいですね。ああこれ今日すごいですね。どうしないですかこれ。まっすぐですね。ここですか、喫茶定食お食事どころ。あまあね、ちょっと飯を食ってね、今日鍾乳洞の方入っていこうかなと思うんですけど、はい、ちょっとその服じゃちょっとダメなんて。ダメじゃないでしょ、お父さん。いや、ちょっとやっぱ鍾乳洞って結構狭くて、その服だったら引っかかる可能性あるんで、ちょっと作業服的な感じで準備してますんで、このバッグの中に入ってるんで、ちょっとお願いします。お願いします。ちょっと今、お着替えタイムで。じゃん。どうですか。両方両方乗せ、両方乗せんじゃない。まあ行ってみますか。そうですね。でも絶対もっと悪いんじゃないの、感情的に。来るな人。だってもう急にこれゲールさんと出会って17、18キロ太ったもんね。最初の時はあれですね、そのあとから。いや、最後殺されるな、これ。見てみます。熱いな、これ。この服。あ、こんにちは。こんにちは。今ありますか。じゃあない、900円と1800円の2200円です。はい。すみません。200円あった。200円あります。わかっかります。電車ですか。車です。車にはびっくりしたね。そうですね。上、お城みたいですね。そうですね。ちょっと行きましょうか。ちょっと行きましょうかね。すごっ、お城ですね、本当に。これトロの格好が良かったんじゃないですか。そうだ、そうだ、絶対そうだな。もうでも遅いですね。いや、トロの格好わしの城じゃみたいなね。わしの城じゃ。あ、ここの方が夏を食べるのは。あ、いいじゃないですか。どうします、わしの城行きますか。ちょっと上も行ってみますか。行きますか。え、行きましょうか。あ、いいですよ。どっちがいいですか。行きましょうか。どちらが出るんですか。これ引き寄せじゃないですか。そうです、これやるっていう関門じゃないですか。そうですね、そんな感じ。ちょっと上行ってみます。まだ上あるんですかね。あ、なんかその関門の下にこう風鈴っていいですね。そうですね。なんか本当に城が城のようなね、感じで。風流ね。おお、なんか夕方待っとって、あ、食べたい、ここに置いて食べる。そうですね。あ、じゃあちょっと座りますか。じゃあ、ありがとうございます。すごいお肉が乗っとる、いっぱい。
ありがとうございます。はい、大きい。でも食べれます。はい。はい、カメラはそれでも本当は僕が持っていかないといけない立場だと思いますけど、殿は。いやいや、殿はね、これを持って上がるんです。こっちの方がなんかこの子じゃん。でせっかくなんでね、なんか昔ながらのね、おーろ、いただきます。ごっついですね。ごっついですね。いただこう。ご飯と肉って感じ、もちんっていう感じになる。これは結構肉がピリッとして辛めで美味しいです。でなんかご餅とご飯の間みたいな感触ですね。で、このあれをつけてみましょうか。せっかくなんでね、もらった一味をつけてみます。なんかこっちは山椒辛いって言われとったんで。どう食べようか。こう、今度どうしましょうかね。確かに山椒辛い。なんかいいっすね。うん、山椒辛さがあります。でこっちは七味辛さ、一味かな。うん、って感じですか。いいじゃないですか。うまい。でもすごいですね。なんか丼みたいな感覚で僕は食べれる感じです。なんか1個にねまとまって、お肉の美味しさにさらにこのスパイスをかけた辛さが美味しく、とっても良かったです。で、美味しいもん。肉で味力つけるから。どうぞ。なんかでもこの間ので日本じゃない料理を食べてもいいなと思って。3、40分時間かかりますね。3、40分かかるんですか。はい。はい、どうぞ。はい。はい。あ、ちょっと持っておいてください。今日は食べる。はい。はい。じゃごちそうになりますここは。あとご飯は出します。どうぞ。イクラ丼何年ぶりですか。3年ぶりですか。どうぞ。覚えてないな。そこの下とかで遊んだりね。あ、潜入ったことはないですか、洞窟。ちょっと餌あげますか。で、1個100円いきます。どうせやんすか、これ。100円入れて。ええ。でももうこれ以上どこにも投げようがないよな。いや、まさにお金をドブに捨てたような感じですね。でもまあ、気づいたら出してくれるんですか。いけるんですか。うわ、涼しい。千人坊主。わあ、めっちゃ涼しい。入ってみます、もしかしたら。わあ。ちょっと湿度が高すぎて、カメラもだいぶ。あんま意味なさそうだね。出ます、このまま。あ、そうか。出口、はい。あ、こういうとこが幻想的なのかもしれない。壁が上を登ってないな。
もうなんかどう見ても抹茶初めてな感じがすごいするんですけど。そうですね。してる感じでしたね、中がね。いくらのなんかあの昔入った時と違うような気がするんですけど、変わったんですかね、設計が。ちょっとやっぱ耐震とかまあいろいろ補強はしとると思うんですけど。なんかすごいリアルだね、僕のなんか俺初めて入った感じだったもんね、2回目なんですけど。とりあえず俺鮎のあれを今度は食べてみる。ああ、そうですね。今日閉まってるんですよね。ね、また行きましょう。はい。